扉が閉まります。ご注意ください。南茨城です。大阪モノレールバーのお乗り換えください。出口は左側です。上新庄淡路方面は後の順急が先に到着します。扉が閉まります。ご注意ください。摂津市です。出口は左側です。扉が閉まります。ご注意ください。
は右側です。